3月16日夜、宮城と福島で大きい地震がありました。実際には地震は2回でした。午後11時34分にマグニチュード 6.1 の地震があって、それでプレートの一部が壊れたことが原因で、2分後にマグニチュード 7.4 の地震が起こったと考えられます。大きく2回揺れたのはこのためです。17日、被害状況が分かりました。新幹線が止まって17両のうち16両が脱線しました。この区間の運転再開は来月以降になりそうです。高速道路でも10カ所以上にひび割れや隆起がありました。通行止めの区間がありますが、19日までには解除されそうです。この地震で3人が亡くなり、200人以上が怪我をしました。宮城と福島の広い地域では、停電と断水が続いています。自衛隊が給水車で水を配っています。一方、関東地方の約210万軒で起きた停電は、電力会社の安全装置が作動したからでした。システムに問題がなかったので、3時間ぐらいで復旧しました。